本日は F リーグ2020-2021リモートキックオフカンファレンスをご視聴いただきまして誠にありがとうございます。司会進行を務めさせていただきますフリーアナウンサーの中村義明 DJ ジャンボです。よろしくお願いします。さて今シーズンのこのキックオフカンファレンスは新型コロナウイルスの影響によりまして F リーグ初のリモート形式で行うこととなりました。どうぞ皆さん短い時間ですが最後までお付き合いください。それでは早速 2020-2021 シーズン F リーグスポンサーをご紹介させていただきます。オフィシャルスポンサーアベマ、アビームコンサルティング、伊藤園。オフィシャルボールスポンサースフィーダ。オフィシャルパートナーアスレタ、ルートインホテルズ。オフィシャル PR パートナー PR タイムズ。オフィシャルサポートカンパニーエアプロ、マクロミル、ラインワークス。オフィシャルサプライヤーエンドライン。以上の11社のスポンサー様、パートナー様からのご支援をいただき、今シーズンの F リーグを開催いたします。スポンサーパートナーの皆様、どうぞよろしくお願いいたします。では続きまして、今シーズン新型コロナウイルス感染症の予防対策として導入いたしました、健康管理システム、スマートヘルスマネージャーについて、開発、導入にご協力をいただきました、アビームコンサルティング株式会社、執行役員プリンシパル、堀江刑事様、さらにワークスモバイルジャパン株式会社代表取締役社長石黒豊様よりご紹介いただきます。堀江様、石黒様、よろしくお願いします。聞こえますか？はい、はい、聞こえております。はい、進めてください。お願いします、はい、ありがとうございます、ただいまご紹介に預かりましたアビームコンサルティングの堀江と申します。この取り組みのですね、弊社の責任者をしております。本日は日本フットサル連盟様及びワークスモバイルジャパン様との共同でスマートヘルスマネージャーを活用した新型コロナウイルス感染症対策の取り組みを開始させていただきましたことを報告させていただきます。本取り組みの第一の目的は安全なリーグの運営を支援することにあります。皆様ご存知の通り新型コロナウイルス感染症の影響でスポーツ・エンターテインメント分野においては特にその影響は顕著で軒並み感染の制限やイベント中止、延期を強いられている状況と認識しています。こうした状況の中、各競技団体が業界横断で協力され、感染症対策ガイドラインを策定されるなど、安全に配慮した試合の開催やクラブ運営を実施するために尽力されています。F リーグ及びウーマンズ F リーグにつきましても、開幕に向けて感染症対策ガイドラインを整備されておりますが、この中で選手やクラブのスタッフなど試合に関わる全員を対象者として試合前2週間にわたる毎日の検温及び体調の記録とその記録の報告を義務付けられています。しかし紙ベースでの記録報告では毎日記録する選手やスタッフ個人への負担に加え個人情報漏洩リスクや日時での対応漏れ少人数で日々クラブの運営を行う方々への業務負荷の高まりなどが懸念されていました。そこでスピーディーにコロナの懸念を解決するための仕組みについて非常に短期間での準備が求められており一からシステムを構築する時間の余裕はありませんでした。そのような中弊社はすでに日本フットサル連盟様が昨年度から導入されているワークスモバイルジャパン様のアプリケーション LINE ワークスに着目しました。ラインワークスであれば、ボット機能を用いて外部システムとも連携が可能であり、検温や問診の記録が可能であると同時に、カレンダーや掲示板などの機能により、新型コロナウイルス感染症の収束後も、リーグとクラブ、クラブと選手をつなぐコミュニケーションツールとして活用できることもあり、最短、最速で対応できる方法と考えました。主な機能としましては、健康状態の記録、リマインダー、レポーティングがあります。毎日一定時刻に個人のスマートフォンに検温と問診の質問が送信され
質問に答えると回答がシステムに記録されます。回答が漏れているなどの場合には夜にシステムから自動的にリマインドが送信されます。一方、各クラブの運営担当者は別途用意したレポートシステムを通じて各選手たちの回答状況及び検温結果、問診の回答結果をパソコンから確認でき、ガイドラインで提出が定められている検温や問診の記録はこのレポートを印刷するだけで作成できます。今回このような機会をいただき、なんとか取り組み開始までこぎつけられたこと、リーグ事務局の皆様やクラブ、選手の方々のご協力のおかげと考えております。この場を借りて御礼申し上げます。ありがとうございました。コロナ禍は今も続いており、スポーツやエンターテインメントに与える影響は非常に大きいものと考えております。今回の取り組みを通じて、デジタルテクノロジーに関するノウハウやデータ活用の知見を活用し、安心安全にフットサル競技を行える体制づくりに貢献するとともに、今後は本取り組みで得られた知見やご意見を踏まえて、さらにスポーツやエンターテインメント分野においてこのシステムを活用できればと考えています。以上になります。ありがとうございました。では続きまして、私ワークスモアレジャパンの石黒の方から少しコメントを述べさせていただきたいと思います。この度は新しい新型コロナウイルスの感染症対策に関しての新しい取り組みをまずいち早く取り組んでいただき、解消していただいた日本フットサル連盟の皆様に、またそのシステムのデザインですとか構築というのを非常に強力に進めていただきましたアビームコンサルティング様に、まず感謝を申し上げたいと思います。ありがとうございます。今しがた堀江様の方からも今回のシステムのあらましに関してはお話があったと思いますが、何よりもやはりこういった非対面での健康管理システムというのを通じて、実際にこのシステムを通じて健康管理をしていただいて、そういったことを知らしめることによって、実際に観客として観戦に来ていただく皆様が安心してゲームを観戦できるということですとか、あるいは選手、関係スタッフの方々が安心してゲームに集中ができる、言ったことを私どもが支援ができた、あるいは支援を続けていけるということに非常な喜びを覚えております。実は、こういった取り組みというのは、スポーツ界以外のところでも、もちろん徐々に広がってきているというふうに思いますが、実は LINE ワークスというのを使った形で、普段のコミュニケーションツールとして、チーム内あるいは連盟内でのコミュニケーションのみならず、こういった非常時、ニューノーマルの状況においても、普通のコミュニケーション以外の非常時のコミュニケーション、対策、行動、といったところでもご利用いただけるといったところで、両面でお使いいただけるというのが非常に皆様にとっても利便性が高いのではないかというふうに考えています。実際に同じスポーツ界という中で申し上げますと、実は、皆様とは非常に近い位置にございますけれども、J リーグの浦和レッズ様でも、実は LINE ワークスをお使いいただいておりますし、また同じ球技という形で申し上げますと、昨年、ワールドカップとしては非常に盛り上がりましたけれども、日本ラグビーフットボール協会様でも、実は LINE ワークスを使って、コミュニケーションを取っていただいて、またもう少し年齢層は下がりますけれども、全国選抜高校テニス、言った大会の運営などに関しても、実は LINE ワークスを使って、通常時のコミュニケーション、あるいは試合、その後のコミュニケーションというのも全て行っていただいているという状況でございます。こういったコロナ禍においては、スポーツ界におけるニューノーマル時代のニュースタイルの実現というのを、弊社としては強力にお勧めさせていただきたいというふうに考えています。では、せっかくの機会ですので、選手の皆様、使い勝手としてはどんな感想を持っていらっしゃるのか、ぜひお聞きしたいと思います。いかがでしょう。はい、わかりました。堀江さん、石黒さん、ここまでどうもありがとうございました。では、実際にこのスマートヘルスマネージャーを使用している選手、感想を聞いてみましょう。
F リーグディビジョン1、エスポラーダ北海道に所属しています水上源太選手、さらには F リーグディビジョン2、広島 F ドゥ所属の三島幸太郎選手、お二人にお話をお伺いします。まずは、北海道の水上源太選手、聞こえますか？水上源太選手、ちょっと今マイクがオフになってるかな。はい、聞こえます。あ、聞こえます。水上選手、実際にこれ、スマートヘルスマネージャーを使ってみて、使い勝手はどうですか？そうですね、普段からLINE の方で選手同士のコミュニケーションとかを取っているので、LINE ワークスさんの方の、アプリを使っての、本当使い勝手が良くて、分かりやすかったです。で、このシステムが導入されたことについては、どんな感想を持ってますか？そうですね、このシステムが導入される前まで、うちのクラブでも対策は練っていたんですけれども、このシステムを、F リーグ全体で共有できることで、各クラブもそうだし、選手個人でも本当に危機感を感じながら、取り組んでいけてます。で、競技にも本当集中できるような環境を作っていただいているので、本当感謝しています。はい、ありがとうございます。続いて、F ドゥ、三島選手、こんにちは。こんにちは。三島選手、実際に使用してみてどうですか、使い勝手は。そうですね、もうログインしてすぐにトークに飛んで選択肢っていうものがあるんで、すごい簡単に、はいといいえで答えるっていう形なんで、すごい使いやすくて、ありがたいです。このシステム導入についてはどんな感想を持ってますか？そうですね、やっぱり自分たちの意識っていうところの問題で、やっぱりそういう LINE ワークさんのアプリがあることで、しっかりその健康管理の意識っていうのも、チームでしっかり統一してできるんで、嬉しいですね。ありがたいです。はい。お二人の話を聞いてよく分かりました。どうもありがとうございます。これからも健康管理、くれぐれも注意してやってください。どうもありがとうございます。実際にお話をお伺いしました。エスプラダ北海道の水上源太選手、広島 F ドゥの三島幸太郎選手でした。さて、堀江さん、石黒さん、実際に選手たちそんな風に言ってますけれども、お二人から何かあれば最後に一言お願いします。はい、ありがとうございました。貴重なご意見といいますか、褒めていただきありがとうございました。我々のチームのメンバーもですね、非常にこれを聞いてさらに励みになっていると思います。引き続きですね、まず始まったばかりですので、より良くしていきたいと思ってますので、ぜひ皆様とですね、引き続きコミュニケーションさせていただきながら進めさせていただければと思います。ありがとうございます。石黒さん。はい。いつもも非常に現場の選手の声を聞けてですね、励みになりました。使い始めということもありますので、我々も、これに甘んじずですね、タイマーズの努力でもっともっと使いやすいものとして、ご提供し続けたいというふうに思います。ありがとうございます。はい、ここまで堀江様、石黒様、そして水上選手、三島選手、どうもありがとうございました。ありがとうございました。さて、Fリーグではスマートヘルスマネージャーを使用した選手の健康管理をはじめ、新型コロナウイルスの感染症対策をしっかりと行い、開幕に向けた準備を進めております。本件に関する質問については後日回答をさせていただきますので、取材を希望されるメディア様はカンファレンス終了後に F リーグ広報にお問い合わせいただければと思います。それでは続きまして、株式会社アベマ TV 代表取締役社長藤田進様よりビデオメッセージをいただいておりますので、メッセージをご覧ください。F リーグついに開幕、おめでとうございます。アベマの社長の、藤田でございます。F リーグと、アベマはアベマの開局以来の、お付き合いなんですけれども、毎年、いろいろ試行錯誤を重ねていまして、今年からはなんと、全試合生中継を、いたします。それ以外にもですね、チームや選手の魅力を伝える映像を作ったり、とホームの地域色を伝えたりするコンテンツを増やして、なんとかアベマで F リーグの魅力を存分に伝えていきたいと思っておりますので、よろしくお願いします。今年は無観客の試合も多いと聞いてますので、その際にはぜひ、視聴者の皆様もアベマで見ていただければと思います。
アベマを始めて今4年経ったんですけれども、思えばスカパーが始まった頃も、J リーグを全試合生中継することで、スカパーが飛躍しまして、F リーグがまだ J リーグやプロ野球ほどではないという状況ではあるんですけれども、まだマイナーだと思われてた競技が、突然注目を浴びて飛躍するということはよくありますので、私は F リーグに期待しています。アベマも F リーグとともに飛躍したいと思っておりますので、私も今年は例年以上に応援していきたいと思います。コロナを吹き飛ばす勢いで盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。はい、藤田様、熱くそして温かいメッセージをどうもありがとうございました。続きまして、今シーズンも F リーグの公式試合球をご提供いただきます株式会社イミオ代表取締役社長倉林圭志郎様よりメッセージをいただいております。私が代読させていただきます。スポーツブランドスフィーラを運営する株式会社イミオ代表取締役社長倉林圭志郎です。本来ならば出席してお話しさせていただきたかったんですが、外せない出張が入っております関係でこのような代読コメントとなってしまうことをお詫び申し上げます。スピーダは今シーズンも F リーグオフィシャル試合球インフィニートネオプロを F リーグ全クラブに提供させていただきます。2015年に始まり今年で6年目を迎えます。そして今年から日本女子フットサルリーグにもボールを提供することとなりました。男女ともに全力でサポートしていきます。今年はさらにアベマ TV さんが立ち上げるプラットフォームメディア F リーグライブをイミオが運営をサポートしているフットサル全力応援メディアサルがお手伝いさせていただくことになりました。より一層 F リーグを世に広め盛り上げていきます。スフィーダは日本フットサルリーグの挑戦を応援しています、という倉林圭志郎さんからのメッセージ、どうもありがとうございました。代読させていただきました。